どうも皆さんこんにちは。今回は効果音についての動画になります。効果音とは、擬音語、擬態語などと言われ、いずれも音を表したりするものです。海外だとそこまで多くないそうですが、日本はめっちゃ多いです。ということで今回はその効果音を題材にしたゲーム、擬音フェスティバルをやります。さっきまでの説明は大体この箱の裏に書いてありました。4丁通りやるってマジかよ。というわけでルール説明。まずは手札を3枚ずつ持ち、親をじゃんけんか何かで決めます。本来は3人以上でやるゲームですがコロナで集まれないので1人でやります。次に親がサイコロを振ります。それで出たサイコロの目と同じ数になるまで手札を1枚ずつ出します。ランダムが出たら山札から場にカードを並べます。そして場に出たカードがどんな効果音なのかを大喜利で答えます。説明書にはザヨプリという効果音がどんなのかを披露してますね。で、投票数を最も多く獲得した人が勝ちです。というわけではなく、ポイントとして取得した札を並べ、それを効果音っぽく発音できた人が勝利です。簡単だね。合唱するカエルを添えて、サイを投げます。4が出ました。今回は一人でお試しということで山札からカードを直接出します。本来は手札引くんですが今回はそういうことにしてください。これ、向き間違ってたので最後の方に正解乗っけときます。この時外火でそびえどって脳裏をよぎりました。最初これとに見えましたがこれは巣です。敵地裏面を確認して向きを正しましょう。特にこのゲームにおける外派は似てますからね。4に見えましたがうです。これで完成です。本来はまだあるんですけど今回はこれで、はい。今回の効果音はハスビューです。私は授業中うたた寝してるところに脇腹を定規で刺された時の効果音だと思ってますが、皆さんはどうでしょうか？コメントやリプライ待ってます。では。